となります。右側からご鑑賞ご協力お願いします。それにます。私より右側からご鑑賞お願いします。船長。みんな書いたことじゃないから。広がっていただけますか。皆さん今いらっしゃる場所でお願いしますね。恐れ入ります。はい、ダメなのでお願いします。またお会いしましょう。はい、ありがとうございます。すごい。よかったね、そこら。